ちょうど岩崖の下に穴が開いてますね。ちょっとあそこに行ってみます。深いのかな、この穴は。結構でかいよね。結構でかいぞ。あれ、これで終わり？これで終わりだよ。これすごいさ、入り口がでかいからさ、すげえ奥まであるんかなと思ったけど違ったね。ほら、こっから見たらすごい奥までさある感じがするけどね。何なんだろうね、ここだけがっぷり開いてるよ。